はい、ソロ活大社のアウトドアチャンネル、今回はダイソーであまりの人気で売り切れ続出、メスティンポットですね、300円でございます。現物はこちらになります。はい、今回大社はですね、ダイソーさんご提案のお酒とおでんではなく、キャンプの定番飯カレーライスをですね、今回もこうメスティンで同時調理っていうのでこうやってみたいと思います。はい、使用ギアは相当のガスバーナーですね。でフューチャーフォックスのテーブル、これ耐熱性があります。元祖トランギアのメスティン、ちなみにコーティング済みになっております。でダイソーさんのメスティンポットですね。はい、水の量はご飯1合に対して 200cc入れてみます。浮いたねおもしがいる。はい、水の浮力でメスティンポットが浮いてしまいました。というわけで今度は押さえて入れたいと思います。 200cc ですね、1合に対して。はい、今度は成功。はい、ではこのメスティンポットが浮かないように慎重に蓋を閉めましょう。なんとか成功。水の浮力でですね、ちょっと浮いてしまいますんで石を置いときましょう。では炊飯開始です。点火して20分ご飯を炊きましょう。はい、サイズがですね、メスティンポット、約 7.4cm、 奥行き 7.5cm、 高さ 5.9cm、トランギアのメスティンより少し高めになってます。で材質は、アルミ合金、容量はですね 300ml 入る容量になります。カップラーメンがだいたい 310ml だったりするんで、ハンドルさえつければこいつをクッカーとして利用することも単独で可能です。15分経ちましたのでちょっとカレーを入れたいと思います。じゃあレトルトカレーを開けて入れます。無理してね、全部入れなくてもいいと思います。はい、ありました。はい、では蓋を閉めます。あと残り5分ですね。はい、では20分経ちましたので、火を止めてタオルに巻いて蒸らしたいと思います。はい、俺は富士見の杉本だと言いながら、巻かなくてもいいですね。はい、あとはタオルで巻いて蒸らす時間はですね、お好みで10分から20分で調整してください。はい、では10分蒸らしが完了しました。カレーがあるのでタオルで蒸らすときはですね、逆さにしないでください。はい、では開けてみます。おー、できてる。はい、それでは実食です。うまっ、はい、めっちゃほかほかですよ。うん、固めで美味しい。はい、
こちらのダイソーのメスティンポットですが、こちら高さがこのトランギアのメスティンより少し高めになっております。なので蓋を閉めますとこちらが浮きますんで、こちらの方が吹きこぼれしやすくなるのでね、クッカーの位置などご調整ください。はい、こちらメスティンポットなんですけど、たまたま発見したんですが、このケースをつけたカセットボンベ缶がなんとシンデレラフィットします。収納の時にねお役立てください。はい、今回メスティンポットを入れて炊飯してみたんですが、その分ここが狭くなるので、下の方がですね少しおこげ状態になっておりました。なので20分炊飯したんですが、15分ぐらいにして蒸らしを多く取ってもいいかもしれません。はい、今回ダイソーさんのメスティンポット使ってみたんですけど、ほとんどの方はこれ2つね使ってこう両方入れる方がいらっしゃると思うんですけども、1個でも十分に役に立ちます。それとポイントですが、こちらの方に汁物系を入れられるとですね、お手入れの時に非常に楽です。このメスティンポットさえあればレトルト系の具材とご飯の組み合わせで豪華な登山飯、キャンプ飯、ズボラな感じで作れるんではないでしょうか。はい、こちらのダイソーさんのメスティンポット入手困難ですが、見かけたら必ず一つは買ってもいいと思います。こちらの動画参考になりましたらチャンネル登録をお願いします。